こんにちは、隙間のレディです。群れで学ぶハワイ語ミニ講座第9回目です。よろしくお願いします。もう9回目なんですよね。続けて見てくださっている方にはだいぶハワイ語の基礎的なところをお伝えできたんじゃないかなと思うんですけれども、今回はこれまでお話ししてきたことを振り返りながら、復習ですよね。で、実際にちょっと欲張ってみました。3曲のメレから短いフレーズを取り上げてハワイ語の基礎的なところを確認してみたいと思います。ポイント4つに分けてまとめています。まず1つ目のポイント、述語は前、説明は後ろから。これは同じ言葉でも位置によって先が変わってくるっていうことなんですけれども、この何っていう言葉で説明してみたいと思います。美しいっていう意味ですよね。何かプア、こんな風に何っていう言葉が前にあるときは述語です。なので美しいですという意味があります。で、主語はこっちなんですね。後ろにあります。カプア、お花は美しいです。ちょっと日本語と逆なんですね。そしてこれが何が後ろに来ると説明の言葉になる。説明は後ろから。これちょうど逆になっただけなんですけど、カプア何となると、何が後ろからこのカプアを説明する言葉になる。美しい花という意味に変わります。このカっていうのは定冠詞でしたね。名詞につく、名詞ですっていう印です。カで、このもう一つ定冠詞ともう一つ冠詞は2種類ありましたね。不定冠詞というのがあります。不定冠詞はへです。で、このカプア何がヘプア何になったら、これ意味違うんですけど、どう違うのか、このへとカはどう違うのかを次見てみたいと思います。ポイントの2つ目、名詞につく冠詞は2種類ある。先ほどもお伝えしましたが、定冠詞、カプアのカが定冠詞ですね。で、ケイやプアとなると、このケイのところにこのカと同じ意味合いがあるんですけど、このお花とこれと示す意味合いになります。こういうのは定冠詞類と言われたりするので、定冠詞類とまとめてみました。で、定冠詞にはけ、え、あ、おで始まる言葉にはけがつくというルールがあって、けくむ、これ先生とかいう意味ですね。こういうけで始まる言葉はかではなくてけがつく。そしてもう一つ不定冠詞というのがありまして、こっちも名詞につくのですが、このケイやプア何、ケイやプアで分かるように、この花と具体的な対象を記しているのがこの定冠詞なんです。不定冠詞はちょっと違うんですね。不定冠詞そのものを訳すことはもうないんですけど、意味合いが違う。どういうことかというと、ヘアハケイヤ、これは何ですかという問いになります。これに対する答えがヘプアケイヤ、お花ですよ。これはお花という種類のものです。私ものですとお花ですと言いましたけど、これは花という、名詞ではなくて名詞なんですけど、前にありますね。名詞であっても前にある時は述語なんです。なのでこれはお花ですという意味になります。こういう使い方をするのが不定冠詞です。この使い方が違うのが、定冠詞類と不定冠詞の違い。これへは文の頭に来ることが多いです。次ポイントの3つ目いきます。今日は何がたくさん登場するんですけど、
美しいですね。これは美しいという意味ですけど、これは何カーラのっていうメレのフレーズから取り出しました。何カーラ、これがメレのタイトルですね。何と前に来ているので、前にあるのは述語なのでカーラ、カーラっていうのは和風の最高峰山の名前ですけど、カーラの山は美しいという、そういう意味のタイトルなんです。でこのヘナニカーラは、ヘナニカーラ、これは冒頭の歌詞です。ヘで始まってますね。ヘナニ、これは美しい存在、美しいもの、美しい存在であるという意味です。文頭にあるのでこれも述語です。そして主語がカーラです。カーラの山は美しい存在です。カーラの山ってなんて美しいんでしょう。そしてそれに続く歌詞がクワヒビナニオエ、この後ろにあるのが主語ですね。あなたカーラの山はクワヒビナニ、美しい山です。やっぱりこの何がクワヒビの後ろに来ると説明の言葉になっている。この一でこの何という言葉が、働きが変わってくる、意味が変わる。でこういうこの何というのは美しいというだけではなくて美しいです。述語になったり前にあったり述語になったり後ろから形容詞的に使われたりと、ちょっと特別なんですね。形容詞というだけではなくて動詞でもあるというところで状態動詞という言い方で説明されたりします。ぜひこの状態動詞っていう言葉遣いにまず慣れていただきたいと思います。で次4番目、状態動詞の説明をもうちょっと続けたいと思います。状態動詞と原因理由を示す意、この状態動詞と一緒に使う意っていう言葉がそういう状態になっている理由とか原因を表すことが多いという、このことを歌詞で確認してみたいと思います。この一つ目はカウルベ表家会の2番に出てくる歌詞です。ヴェライからケヒアイと、ヴェラっていうのは熱い状態であるという状態です。状態動詞的に使われているヴェラですけど、カラーは太陽が原因で暑い、砂浜がですね暑くってケヘヒアエ、砂浜に足を踏み入れると暑いと、太陽の光が原因で暑い、この状態動詞と一緒に使われている意が原因理由である典型例です。もう一つ、こちらはアヒベラ、このアヒベラがタイトルなんですけど、アヒベラマイネイロコ、私の心の中は燃えていると、燃えるように熱い、その理由がこの「い」の後ろに書かれています。イカハナアケアロハ、この「あ」はノーと訳されますが、愛の営みカハナによって愛の営みが原因で私の心は熱くなっていると、そんな意味合いなんですね。状態動詞の後ろに「い」が来たらそうなっている原因が書かれているんじゃないかなと、意識で読んでいただけたらいいかなと思います。今日はメレをちょっと短くしか取り上げられなかったんですけども、いつもメレで学ぶハワイ語講座として90分ぐらいやってるんですけど、では通常の講座では1曲をじっくり読むということをやっています。で近々オンラインでも講座を始める予定です。スキマのリリのハワイアンソングブックというブログの方で講座の案内はする予定ですので、
ぜひチェックしてみてください。目で学ぶハワイ語ミニ講座第9回目終わります。